皆さんこんにちは、キュウエモンです。前回火縄銃の簡単な仕組みをご説明いたしました。今回は火縄銃の弱点についてご紹介したいと思います。まず火縄銃最大の弱点は雨です。燃えているロープを着火させるために当然濡れていては火がつきませんので、雨の日には注意が必要です。そしてもう一つの弱点はその射程距離にあります。弾が飛ぶ距離を射程距離というならば 200m や 300m は弾は飛ぶかもしれませんが、当てることは非常に困難です。狙って当てることのできる距離は 50m と言われています。なぜかといいますと、当時使われていた弾、鉛玉と言われていますが、その弾を作る過程においてその弾は完全な球体ではなく、どこかにへこみや傷というものが生まれるからです。もちろん手作りで作っているので、そういうへこみや傷っていうのはしょうがないものだと思います。しかし50メートル以上飛んでいると、その傷やへこみが空気抵抗によって微妙なカーブを引き起こしてしまいます。そのため当てるのは非常に難しいと言われています。そしてさらに火縄銃の重心には今のライフルのようにライフリング、線状というんですかが刻み込まれていません。そのままの筒になっています。そのため弾は押し出された威力によって乱回転してしまいます。そのためさらに命中精度が悪くなってしまいます。この点今のライフルというのは弾が規則的に回転しながら飛んでいくので命中精度が非常に高いと言われています。そして3つ目の弱点が、それが前奏式であるということです。これは火縄銃が発明されて、火縄銃が日本に着いたのが1540年代と言いましたが、それから300年後幕末になって大きな影響を与えます。旧幕府軍の武器にはまだまだ火縄銃が多かったと聞きます。一方新政府軍の銃はヨーロッパから輸入してきた銃で、護送式、元米式といいますが、この後ろの部分から弾を込めるタイプが多かったようです。一体前から込めるのと後ろから込めるの何が違うかというと、伏して地面に伏してですね、伏しながら撃つことができるというところが大きな違いです。この銃はどうしても弾を入れるときに立てないといけませんから、その分敵から狙われやすくなってしまいます。伏した地面に伏した状態で敵を狙うことのできる、撃つことができるというのは的が小さくなりますし、隠れて狙撃することもできるので非常に有効です。それから新政府軍の銃は連発することができました。火縄銃というのは一発ずつしか撃つことができません。達人であっても1分間に3発から4発撃てればいい方だと言われています。しかし新政府軍の銃は7連発というものもありましたから、これは発射速度に非常に大きな差が出てきます。そしてさらに伏しながら撃つことができる、新政府軍の銃がいかに有利だったかということが分かります。ではなぜ日本の火縄銃は1580年当時は世界最大数を誇っていたのに、その300年後の明治維新の状態においては時代遅れのものになってしまっていたのでしょうか。それは徳川幕府による治世が平和だったということがあります。こういった銃を新たに開発したり処理したりすることは極めて強い制限を受けていました。そのためヨーロッパ各国では火縄銃が極めて順当に進化していったのに対して、日本ではこの形のまま300年の時を経てしまったということです。ヨーロッパにおいては例えばフリントロック式といいまして、燃えている火縄ではなく火打ち石を使ったものもありました。それからホイールロック式というものもあって、火花によって着火するものもありました。いろんな改良を続けながらヨーロッパの銃というのは進歩していった。しかし
日本のすごいところは1540年日本に流れ着いた数丁の銃から50万以上の銃を生産することができるようになったその技術の高さにあると思います。例えば今で言えば自動車です。自動車はアメリカによって開発されましたが、今や日本の自動車の技術というのはアメリカをしのぐほどになっています。日本人のこういった技術を真似したりさらに進歩させる力っていうのは極めて優れたものがあると思います。以上、火縄銃の紹介でした。次回はこの火縄銃を分解してどういった構造になっているかというところを紹介していきたいと思います。それでは皆さん、チャオ。